そう、ちょっとエビマヤちゃんが抜け走っていく何分ぐらいだったらターニングポイントになりそうですよ。早いですね。まあ、釣られてね、早くなってるのかもしれないですけどね。本当に、今まで使ってて一回もかったことないので本当に走ってます。2人の戦いがやっぱり強すぎて視界に多分入ってないだろうなってちょっと心の中で思ってるので、そこの隙を狙って今日は勝ちに来たいなという気持ちが強いです。皆さんが褒めていただけるほどそんな実力がある人間とはそんな思ってないんで、私もだから結局自分の中でここっていう目標を決めてそこに向かっていくだけかなっていう感じです。最後まで手を止めないっていうのは、大食いの大会にデビューした時から途中で手を止めちゃうっていうのがすごい嫌なので、それだけはずっと信念を持っていってるので、大食いはありだと思います。最初から離されちゃうとダメなので、私が思っているより早く全員から食べていきたい。それぞれがそれぞれに対して絶対負けたくないっていう気持ちが今回すごいあると思うので、で私も絶対お二人には負けたくないと思うし、皆さんがそれぞれに全力で向かっていくと思うので、私も全力で戦っていきたいなって思ってます。3人の戦い的には勝利を使ってない感じなんですね。はい、侍ジングの小島です。おめでとうございました。お母さん、はい、今日はいつもと違いますよ。侍ジング違いますかね。僕から言っちゃっていいですか。はい、なんと、このガオですね、初の女子戦を開催させていただきます。お母さん、気になる内容お願いします。気になる内容、今回女子戦ですが、はい、なんと3名の方がお越しくださいました。おー、やるんですか。まずですね、ゆうやちゃん、はい、もう一番メンバーですね、に対するは、あこかこちゃんです。おー、ってことは、まあガオの一面の3人の女性、はい、オンリーで、はい、おー、ちなみにですね、レギは、まあ、今回、もう最強攻めると言ったら、はい、もう60分、はい、ですね。お、食材なんですか、食材は。食材はですね、今回は、まさの、近川さんが、また、はい、ゾウを、はい、ご提供してくださいまして。ありがとうございます、いつも。はい、ありがとうございます。今回の対戦食材は、近くでさ、油そばです。はい、いきます。油そば、はい、ラーメンじゃないの。ラーメンじゃないです。今回は油そばです。油そばは結構多分、お手伝い入れますよ。まあ、それも踏まえて、ちょっといつもと違うのがいいじゃないですかと。どうなるんだろうね。で、後でですね、はい、マックス君にはね、実況解説してもらいたいなと思っていて、おで、さらにね、その実況解説に2人今日ゲストが来てるんですよ。おで、ゲストと一緒に実況解説してもらうんですけど、その時に、選手が食べてる商品を出させてもらうんで、ちょっとその感想とかそれまで取っといてくださいよ。わかりました。油そばのちょっと攻略法とか、あ、こういうとこあるよねみたいなとこはちょっと話してほしいなと。あと小川さん、はい、僕気になるんですけど、ガオーといえば、はい、あの方って今日いらっしゃるんですか。もちろん来てますもん。はい、来てますよ。はい、どうぞどうぞ。はい、パンチありがとうございます。よろしくお願いします。すいません、改めまして、神奈川県藤沢市にございますラーメンショップ石川店の店主のパンちゃんでございます。お願いします。お願いします。いつもありがとうございます。ありがとうございます。ということで、はい、特別にパンチャンショーではなく、パンチャンショーではなく超パンチャンショーなんですか。ドラゴンボールみたいになってますけど。進化した。はい、何が進化してるの。まあ、ちょっとですね、通常の2.5倍。僕通常知らないんですよ。選手じゃないんで。あ、やばいやばいやばい。僕通常のね、ありがたいこといただいたことあるんですけど、それ 2.5倍だとやばくないですか。確かに。いいっすか。優勝した方のみが受け取れるという。
なるほど、選択系じゃなくてもうあくまで優勝した、まあ、テレ東の運営と一緒。おー、ありがとうございます。いつも本当すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあこんな感じでお届けする、はい、第18回の、はい、はい、よろしくお願いします。どうぞ。ということで、ガオ初の女王戦、3人の、一角屋さん油そば60分勝負ということで、はい、せいさん、私カウントダウンをさせていただきます。お願いします。いただきます。5秒前、4、3、2、1、スタート。さあ、ということでガオ初の挑戦始まりました。めちゃくちゃ楽しみですね。ということで、まず実況私マックス鈴木がお送りさせていただきます。そして、冒頭のオープニングで言った今回解説にですね、なんと武士さんではなく山本さんに来ていただきます。よろしくお願いします。はい、お願いします。いかがでしょう、挑戦初なんですけども。いや、もうこの3人の戦いを僕めちゃくちゃ楽しみでしたね。ありがとうございます。そしてですね、なんと今回、初のガオに初、でございます、三宅智子さんに来てくれました。はい、いや、本当に私はこの3人の戦いを見たくて、うん、ただ見学に来ただけなんですけど、うん、あの曲出ることがそうなんです。我々ガオサイドが無理やり引き込んだということでなんですけども、さあ試合を始まってるんですが、今回は1杯が 300g 前後ぐらいの油そばということで、食べ方に各々それぞれ特徴があるかなと思うんですけれども、さあ、みんな丼を持ってるということはもう書き込みの作業に入ってるんですかね。そうですね、約今1分、はい、ここで井上ちゃんが、1杯目完食ということでございます。あこ1杯完食。おーい、あこちゃんも1杯完食。そんなに差はないスタートですね。ここでいくと、かこちゃんがまた0杯というかね。ただこのペースだと60本あるんだよね。もうちょっと落としてもいいのかなとは個人的には思いますけど、岩本さん的にはちょっと早そうかなと、ペース早いかなと。これはそうですね、油そばなんて水分少ないじゃないですか、だから詰まっちゃう可能性がありますよね、はい、全部。どうですか、実際その60分っていうのを考えた時にやっぱペースって面ってやっぱ考えます。まあ僕はそうですね、はい。どうなんでしょうね、このやっぱラーメンと違って水分が若干少ないのかなっていうのがあるんで、落ち方とかにもやっぱ差は生まれるのかなと思うんですけど、三宅さんとかどうですか、この油そば。油そばやっぱあと油がきつくなってきちゃうかなっていうのもあるんで、どうなんでしょう。三宅さんの場合だったら、じゃあこの油そばの対処法ってどうしますか。油そば、はい、三宅ちゃん、これ最初も、まあ、お酢入れたりとかさっぱりさせたりとか。その分でも量増えちゃうんですけど大丈夫ですか。あ、量は全然気にしないタイプです。あこ2杯完食。はい、あこちゃんも完食と。さあ、エビマヨちゃんとあこちゃんがほぼ同じペースということでございますね。過去2杯完食。はい、ここちゃんも2杯完食と。その差は20秒程度といったところでしょうか。そんなに差はない感じでございますが、今のところはそうですね。3人とも食べ方的にはまだ調味料使ってない感じなんですかね。はい、特徴としてやっぱ具が結構水菜とかが入ってるので、普通のラーメンとかよりちょっと食べにくそうかなっていう感じするんですけど、いかがでしょう、山本さん、この辺は。かき集める時間とかもね、かかってくると思うんで。ただ60分あるんだよね。もうちょっと、はい、僕的にはペースを落としてもいいかなと思います。まあ、それぞれのね、食べ方があるんで。お疲れ様です。お疲れ様です。よいしょなぜないよ。はい、あこちゃんも完食。あこ3杯完食。はい、あこちゃんも完食ということで、3杯もう完食していると。すごい言ってますね。これ下手したらあれじゃないですか、大食い王のラーメンの時とかよりペース早いんじゃないですか。いや早いです、ね。まあ
そのラーメンと違ってね、厚さがない分早く食べれちゃう。過去3杯完食。さあ、加古ちゃんも3杯完食ということで、みんなが3杯完食している状況。1杯 300g とはいえ、この速さ、これは厨房が間に合うのかな、心配になる速さです。これどのぐらいからペース落ち着いてくると思います？僕は10杯超えたあたりかなと思います。やっぱそうですよね。僕も戦っててやっぱり10杯ぐらいからちょっと落ちてくるかなっていう感触があるので、いるよ。おー、早い。エビマヨちゃんまだ5分経っておりません。マヨちゃんめちゃめちゃ飛ばしますね。1分ちょいのペースですね。さあ、このペースで最後まで持つのか。お、ちょっと食べ方にエビマヨちゃん特徴があるのかな。ちょっとメンマだけ先に食べているような感じがしますね。さあどうでしょう。さあ今のところ、水も飲んでないのかにしますけれども、はい、ここでアコちゃんが4杯完食。エビマヨちゃんとアコちゃんが並んでおります。整理しますと、エビちゃんが4杯、アコちゃんも4杯、カコちゃんが3杯ということでございます。ここまでいくと割といつもの感じかなという。そうですね。でもまだ5分半しか経ってないですからね。結果が分からない。このペースがいつまで続くのか。そうですね。さあ、僕的な身食べだとちょっとやっぱ食べにくそうかなっていうところはあるんですけれどもね。このペースでいって、過去4杯完食。さあ、ここじゃ4杯完食。並びました。並びました。さあ、どうでしょうか。はい、お願いします。はい、エビマヨちゃん5杯完食。さあ、正しいでございます。これはもう厨房すごいことになってるじゃないですか。豚骨ラーメンの替え玉頼むスピードでこれ頼んでますよ。本当に大丈夫なんですかね、これね。エビマヨちゃん、メンマだけ食べてあとは一気にガッていってる感じなんですかね。具材をまとめて、そう、これいかがでしょうか。相当のペースになります。あと5杯完食。はい、こちらも5杯完食。時計は今6分半ですね。6分半経過、残り53分30秒ございます。本当に大丈夫ですか、このペース。このペースでね、いったらまあ止まりますよ、絶対。まあ釣られてね、早くなってるのかもしれないです。一応インタビューをね、取らせてもらった段階で、エビマヨちゃんはやっぱ20杯がベースかなみたいな、ボーダーかなみたいなことはインタビューで言ったんですよ。エビマヨ6杯完食。おいしょ。エビマヨちゃん6杯完食。変わらず飛ばすな。さあ、ちょっとエビマヨちゃんが抜け始めているのかな。これでもどうなんですかね。このペース見ると、我々がイメージしているあばらそばよりだいぶ食べやすい感じで。食べやすそうですね。過去5杯完食。さあ、カコちゃん5杯完食。さあ、まだ10分経ってないでこのペースでございます。これは本当に60分持つのか僕は心配ですね、このペース。あこ6杯完食。まだ10分も経ってないですね。はい、あこちゃん6杯完食、10分経ってないですけども。三宅さんとかって、まあ、現役の時って言ったらあれですけど、どうですか、ペース的にはスローのペースだったか、結構ハイペースのタイプだったか。あの初期の頃は、結構早食いができたんで、先行逃げ切りタイプ。マヨちゃんが7杯。7杯。それはじゃあ時間の経過とともに変わってたって感じですか。そうですね。あとでも硬いものが出るともう圧倒的に遅いんで、もう常にもう最下位みたいな。三宅さんではお肉で破れるっていうメニューがやっぱり、なんかもう硬いものが出たらもう落ちたなみたいな。そこで言うと逆にアンジェラさんも肉とか強かった。強いですね。さあ、いろいろな話聞きますけれども、さあ現在、状況整理しましょう。エビマヨちゃんが7杯完食、カコちゃんが5杯完食、アコちゃん6杯完食といったところでございます。まだまだ時間的にはね、全然焦る必要はないです。カコ6杯完食。はい、カコちゃん6杯完食。ターニングポイントになりそうです。どうですか、ね、30分。あと7杯完食。このペースだとね、ちょっと、もう20分ぐらいから、落ちてきそうかなと。落ちてきそうな気はします。食べ方が、カコちゃんもメンマだけ先に食べる感じなんですよ。リマヨ8杯完食。さあ、リマヨちゃんが飛ばしてるぞ。はい、カコちゃんもメンマを先に食べるスタイルで、アコちゃんだけ全部一緒に食べてる感じ。
見た感じそこまで暑さとかもなさそうなのかな。そうですね。暑くない。暑くない。うん、おお、喋る余裕があるのがエベマイちゃん。違うんですよ。スピード落としたいんですけど、落として食べる方法がわかんないんですよ自分の中で。おお、ね。落として食べる方法がわからない、うん。これは本当に言ってるのかそれとも考えないのかちょっとわからないですけども。じゃあこの中で唯一情勢経験あるの三宅さんだと思うんで、これ試合中とかもやっぱ駆け引きみたいなのってあったりするんですか女子っていうのは。ある人はあると思います。おじゃあ一人だけ挙げてください。今だから言えるこの人は結構駆け引きがっつりやってたのって人。おやっと10分経過です。おお10分経過。誰だろう。庄司さん。違う。庄司さんはめちゃめちゃ食べるの遅いんで本当にあのマイペースにずっと食べててみんながちょっとペースが落ちた頃にあの追い上げてくるタイプ。はい、8杯ですね。アコちゃんも8杯。はい、アコちゃん8杯、カコちゃん7杯でございます。エビマヨ9杯完食。さあ、エビマヨちゃんが9杯完食。落とし方がわからないと、スピードのスピードの落とし方がわからない。ブレーキの壊れたトラックのように。羨ましいね。羨ましいですね。うん、私逆にスピードの上げ方がわからない。我々はね、あまり食べるのが早くないんでね。どうやったら早く食べれるかな。まあ、おそらく今までの顔を見てる感じだとエビマイちゃんのこのペースは勝ちパターンだと思うんですよ。やっぱり結構僕と似てるところあるんで、結構先行逃げ切りというか、でその差が、残ってる人たちにとってプレッシャーになってっていうパターンが多分エビマイちゃんの勝ちパターンだと思うんです。ただ、アボちゃんの時に最後まで箸を止めないとっていうのがあるんで、ひょっとしたら逆にそこにこそアボちゃんの勝ちパターンがあるのかなと。で、唯一カコちゃんは食べ方の対応が人よりもやっぱ遅いって言ってたんですよ。うん、その分逆に言うと、勝てる可能性があるんではないかという、自分の判断。3回60分ありますからね。さあ、ということでこれください。カコ9杯ここで、ここでアコちゃんがタッチの差でエビちゃんにちょっと一瞬並んだけど、またエビちゃんがまたおかわりしたと。はい、エビちゃん10杯完食。はい、エビちゃん10杯完食でございます。カコ8杯完食。さあ、カコちゃんも、完食 で現在、エビマイちゃん10杯、アコちゃんが9杯、カコちゃんが8杯ということでございます。時間は12分経過しておりますね。あ、このペースが本当にどこまで、そうですね、しかもそのマヨちゃんのペースだと1時間で48杯いくこれジャイアンツ白田さんとか小林武さんとか上越チェスマンと抜くんじゃないかというペースで、さすがネイサンズ、女子の準優勝だけある。ただやっぱり大食い早食いにおいては食べるペースが早い人ほど止まるペースも早いっていうのはやっぱり、そうですね、胃はそんなに急に膨れないですからね。でもなんか僕的にこのお二人に解説していただくっていうのはすごいこのテンションが上がるというか、やっぱり決勝でね、っていうかそもそもお二人で戦ったことあるんですか。ありますよ。ありますね。はい、その時の食材とか覚えてますか。ポテト。ポテトが。ポテト。いやもう本当にあのポテトやばかったよ。そう。もう、ね、飲み込めなくて、もう口の中に全部溜まっちゃう。あれはやばかった。はい、あともう1杯完食。さあ、あこちゃんも10杯完食でございます。今や11杯完食。もうすかさずエビマヨちゃんが11。1杯差を保っていきますね、リードを保っておりますね。僕からしたらカコちゃんのスピードでも若干速いんじゃないかなって思いますけどね。そうですね。ただ僕エビマヨちゃんの食べ方見てて、ちょっと麺もさっきまとめて食べてる感じだったんですけど、一つ一つちょっといってるところを見ると若干やっぱりペースは落ち始めてるのかなと。最初より落ち始めたのか落としたのかは分かんない。なるほど、意識的な部分で。はい、さすがにエビマヨちゃんも回数重ねてますからね。そういうペースは使ってるのかもしれない。さあ、カコちゃん9杯完食。綺麗にいっぱいされてね、今のところ現在、エビマイちゃんが11杯、アコちゃんが10杯、カコちゃんが9杯というところでございます。もうこのスピードでこの排水行ってたらもう完全に容量になるじゃないですか。最後は容量が誰が一番あるかっていうところじゃないですか。そうですね、気になる。インタビューの段階だとエビマイちゃんは8キロぐらいと言ってましたね。8キロ。他の2人ちょっと未知数。なるほど。アコカコちゃん
でも今水使ってないんで。そうですね、みんなほぼ使ってないですね。僕なんかからすると本当にあれでつまらないでいけるのかなってどうしても思っちゃうんですよ。僕もすごいな。あと12杯完食、12杯さあ、あこちゃん12杯完食、12杯完食、すかさずエビマヨちゃんが1本1杯12杯完食、全1杯さ。ただこの1杯さというのは本人の中でどうなんですかね。最後まで箸を止めないと言っているあこちゃん、自分の強みでもあると言ってるんですけども、いっぱいさぐらいだと結構簡単にまくられちゃうんじゃないかなって僕は思っちゃうんですけれど。そうですね、まあ、まだやっと15分ですかね。ちょっとこのあまりのペースの速さにちょっと我々もやっと今で4分の1終わったところです。そうですね。さあ15分経過して、エビマイちゃん12杯、あこちゃん11杯、かこちゃん9杯といったところでございます。結構表情を見ると対照的で、エビマちゃんニコニコしながら食べて、うん、カコちゃんだったりアコちゃんっていうのは割とこう必死にじゃないですけれども、うん、この辺とかってなんか違いとかあるんですかね、女子の中で。まあでも気持ちに余裕を作りながら食べてる方が多分喉が開いて入っていくと。あ、なるほど。大会中喉が閉まっちゃったりとかもすると、さあカゴちゃんの10杯ね、完食でございますけれども、あ、そうです、カゴちゃん10杯いきました、完食。さあさあさあ、綺麗に1杯ずつ並んでおります。ということでトップと、3位の差は今2杯ということですかね。カゴちゃんのペースでも1分50秒、あと12杯完食だよね。おっと、若干ペースが上がってるのか、アコちゃん。今13杯。13杯。今じゃ13杯。未だ1杯のリードは。やばいですね。先が長い。先が長いですね。先が長いんで。もう大会やってて、なんか時間が長いと思ったことないかもしれない。結構一瞬で終わりますよ。確かにね、食べてるとラーメンとかの時に。僕逆です。あ、逆なんですね。でもその先行に入れたいからね、早く終われこままって、リード保ったまま今勝ち確の状態で終われっていつも思ってます。僕は大会でお腹いっぱいになったことないです。だからえ45分とか60分しかないからお腹いっぱいになったことがないです。さすが異次元情報です。90分ぐらい欲しい私は。三宅さんって番組の記録だと一番食べた量どのぐらいですか。番組だとあの一緒にやったカレー 8.8kg。 出たスカイツリーの、あの記録は今番組では30分しかなかったから。早食いもできるんですよ三宅さん。45分ぐらい欲しかったですね。でも10キロぐらいいっちゃう。10キロ行きたかった。初2桁いけるんじゃないかと思ったけど、時間が多かった。あ、でもなんか体調の時も結構食べたことでしたけど。あれも30分だったんです。あれも8キロ行ったんです。8キロか。さあ、8キロ食べても余裕なのはレジェンドでございますけれども。さあ、若干おかわりのペースもゆっくりになってきたのかな。ここでチラッと横を確認する。エビマヨちゃん、あんは横、うん、マコちゃんも変わってないイメージ。2人はどんぶりと向き合ってる感じ。マコ13杯完食。さあ、マコちゃん13杯完食。マコ11杯完食。マコちゃん11杯完食。ここでエビマヨちゃんに並んだアコちゃん、2人とは2杯差のカコちゃんというところでございます。あ、でもカコちゃんもやっぱメンマから行くんですね。おそらく3人とも食べ方は一緒ですね、これ。メンマが苦手。カコちゃん。歯応えあるかな。そっか。カコちゃんはメンマが苦手ですと、ちょっと喋る余裕が出てきたのかなというところで、メンマちゃんが14杯完食。さあ、ちょっとずつみんな表情に余裕がなくなってきてるかなといった状況でございます。本当にみんな水分を取らないですね。すごいですね。よく詰まらずに。エビマヨちゃんも本当にちょっとだけ口を潤すぐらい、ちょちょって入れるぐらいで、割と落ちやすいのかもしれないですね。さあ、我々もねちょっと余裕が出てきたらね、味見の方していきたいと思うんですけれども、なんせ3人のペースが早すぎて。早すぎて。こうなかない。さあ、どうなんでしょうか。ということでね、こう現場にはね、スペシャルゲストその3ということで、ドラゴ君も来てくれておりますね。こんにちは、ドラゴ君、お願いします。なんかいかがですか、今の現状見てみて。あ、でもだんだんやっぱちょっとこうペースが落ち着いてきたので、
まあ、多分ここからあのアコちゃんアコちゃんの持ち味が出てくる時間に入ってくるんじゃないかなと。おお、ここからは2人の時間になるのではないかと。まあ、なんか戦ってきてるんで。まあ、そうですね、確かに。そうですね。さあいかがでしょうか。若干やっぱりみんな口の中に食べ物が滞留する時間が増えてきてるのかなといった印象が、もぐもぐタイムがね。でも僕山本さんの戦い方見てるとあんまり口の中に物詰め込まない、溜め込まないってイメージなんですけど。あ、本当ですか。はい、そんなこともないんですけどね。あ、まあ、後半になってくるとどうしても残ってくるんであれですけど、基本はあまり詰め込まないようにはしてる。あれなんでなんですか。詰まっちゃうんですよ。あー、なるほど。あ、ちょっとずつね。量入れすぎない。量入れすぎるから、ね、詰まっちゃう。あこ14杯。さあ、あこちゃん14杯完食。エベマヨちゃんになりました。エベマヨちゃんが笑っております。まだまだ20分経過したところです。はい、現状整理しましょう。エビマヨちゃん14杯、あこちゃん14杯、かこちゃん11杯でございます。40分。あと40分でございます。まだ調味料は誰も使ってない。誰も使ってないですね。あと12杯完食。かこちゃん12杯完食。その差は2杯でございます。お、ここでマヨさんの。お願いします。15杯完食。マヨちゃん、節目の15杯完食。残り時間38分50秒。このままだと目標の20杯はいけそうですね。全然いっちゃいない。30分以内に行くんじゃないですか。ちょっと今ポロッとゆっくり食べようという言葉がエベマヨちゃんから聞こえましたけれども、何か作戦はあるんでしょうか。ゆっくり食べます。ただエビマヨちゃんはスピードの落とし方がわからない。これはシンプルにお腹がいっぱいになってきたという認識でいいんですかね。どうなんだろう、作戦なんでしょうか。僕の感覚なんですけど、あくまで1回ペースを落とすとそこから上げるのってもう無理なんですよ。ああ、確かに。その点どうですか、山本さんとも。あまりそんなに早く食べたことがないんで、はい、結構一定のペースで食べるんで、そうですね、あんまり分かんないかもしれない。宮部さんいかがですか。ペースの上げ下げ、上げ下げ、うん、あんまり上げ下げしないかもしれない。やっぱ一定のペースで。さあ、それはもしできるのであればエビマヨちゃんすごいですけれども、もしできないとなるとちょっと状況が変わってきそうかなといったところでございます。さあ、残り時間37分40秒。エビマヨちゃん現在15、アコちゃん14、カコちゃんが12ということで、トップと3位の差は3倍差といったところでございますね。さあ、この辺りから大食いの力が試されるのかなといったところですけれども、おそらくアコちゃんはもうエビマヨちゃんの背中見えてると思うので十分に意識はしてると思うんですけれども、まあでも全体的にやっぱりペースは落とし目ですね。そうですね、下がってきてますね。まあ、下がらない方がおかしいですよね、この配数ですか。さあ、このままエビマヨちゃんは逃げ切るのか、それともアコちゃんが番手につけてまくりいくのか、それとも後発のカコちゃんが最後大まくりを決めるのかといったところでございます。あこ15杯完食。さあ、あこちゃん15杯完食。おっと、ここで実況席に試食が来ましたので皆様いただいていきましょう。お箸もお願いいたします。おいしそうよ。おいしそうですね。さあ、食べに食べやすい。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと僕大丈夫です。大丈夫ですか。皆さん召し上がってください。いただきます。皆さんですね、食レポをね、ちゃんと聞かせてもらいたい。これは私では見た目が白いですけど、味は何味になるんですか。そうですね、ちょっと召し上がっていただいて。確かに、なんかさあ、現場は油そばの匂い立ち込んでおります。いい香りです。お腹好きです。いい香りですね。なんかここから見てるより、やっぱここで見ると量多く感じますね。思ったよりもっと少ないのかなと思ったんですけど。さあ、エビマヨちゃん16杯完食。16杯。13杯完食。かこちゃん13杯完食。先に行こう。あ、見合う。
どうぞどうぞ、姫、行ってください。え、食レポ、そんな食レポするほど、なんか、そうじゃないですか。いただきます。でも、はい、結構油しっかり絡んでるね、はい、喉越しめちゃくちゃいいんですけど、はい、割と太麺なんで食べ応えやっぱすごいですね、はい、これをあのペースで食べるのすごい美味しい。その他の具材っていうのはその食べやすさ、食べにくさどうでしょう。あ、でも麺は結構柔らかいですよ。これを60分で食べようと思った場合、今現状のペースっていかがですか。見てみて。早い。早いですよ。あ、やっぱり。さあ。めちゃくちゃ美味しい。美味しい。うん、ぜひね、あの油そばなんで、あの黒酢だったりマヨネーズとか、あとペッパーとかもあるんで、はい、使っていただいて。皆さんもどうぞ。いただきます。さあ現場では今、実況解説席に試食の油そばが来ておりまして、おいしい、うん、おいしい。一杯食べるのは最高ですね。これオーブンするの結構きついと思いますよ、うん、あ、でも確かに思ってたより食べやすいですね。本当ですか。はい、スピード性がある感じ。はい、はい、油で落ちやすいのかなっていうのが。岩本さんとこれ何杯ぐらい、60分いけそうですか。ですか。あと16杯完食。はい、と言ってる中、こちら16杯完食。エビマヨちゃんと並んでおります。20から25かなっていうところ。20から25の間ぐらい。はい、さあどうでしょうか。ここでエビマヨちゃんとの差がもうないということで、器の中が丸々差になるわけですけれども、いかがでしょう。エビマヨちゃんでももうほぼほぼ食べてる感じですね。ちょっと、ドラゴ君ちょっと実況してもらっていいですか。僕ちょっと食べるんで。すいません、すいません、お願いします。でもすごい、これ塩なのかな、うん、塩加減がいい。そうなんだよ。うまい。あ、これ食べやすいですね。うん、食べやすいです。あ、思ってるよりも本当油がかなりしっかり絡んでるから。これめちゃめちゃ美味しいですね。今は17杯完食。17杯完食。17杯。これは油についてるこの香りがすごくいいですね。普通マックスだったら60分で頑張りたいですか。まあ、僕も山本さんと同じだと思います。20から25の間だと思います。おそらく。ただこれ相当美味しいです。美味しい。麺すすると、油に染み込んだ香りが同時にふわっと上がってくるんですよ。で、食べ終わった時鼻からパッと抜ける感じっていうか。おー、俺もう味変しなくても全然これで。うん、うん、めちゃくちゃ美味しいよこれ。うん、確かにちょっと、はい、やりたくなりますよね。せっかくなんで。過去14杯完食。過去の14杯完食。さあ、チラリチラリとエベマちゃんが横の2人を見ております。何を見てるのか、あなた方を見てるのか、これどういう意味なのか。お、キレ顔したぞ。エベマちゃん、ほんと余裕がありますよね。ありますね、うん、まだいけそう。でも大事ですよ、余裕を。余裕はね、心に余裕を持つのが一番大事。すっごい美味しい。せっかくなんで僕ちょっと味変。みんながやってない味変。マヨネーズ合うよね。マヨネーズと黒酢せっかくあるんでね。絶対にちゃん。七味はいいですか。あ、七味もできれば。ありがとうございます。男分発酵つきてるのがごまも。ちょっと僕もごまかけてもいいですか。ごま。トッピングやもん。飯食い始めてる。やっぱ見てるとね、お腹減りますけど。減りますね。初めて分かったその気持ちが。玉ねぎ持ってます。あ、欲しいですけど、まあ大丈夫です。大丈夫です。はい。うわ。あ、マヨいいな。入れればよかった。これもう一杯どうですか。これ。早いじゃないですか。17杯完食。さらにうまく感じる。うん。後半でね、でも使うかもしれないですね。そうですね。選手の皆様、これ結構マヨネーズと黒酢はかなり使えると思うんで、
もし味変したかったらガンガンした方がいいと思います。これかなり変わります、味わいが。自分で出たら絶対使わないでしょ。俺ね、お酢はでも使うから。お酢はね、普通にいいよね。今回酢2種類あるって、やっぱこの黒酢と普通の酢違うんですかね。あ、確かに僕黒酢しかかけてないんですけど、はい、あ、確かに選手の方にはね、うん、両方用意されてます、はい、黒酢の方が香りがすごいこう豊かなんで、うん、香ばしさが増しますね。よりガラッと変わる。そろそろ30分経ったんですか。おー、30分経った。すごい、やっと半分。追い飯が欲しい。17杯。やっと半分なんで。半分で17杯だよ。このペースだともう34杯いっちゃいますね。さあ、現状を改めて整理しましょう。エビマヨ、エビマヨ18杯感じ。さあ、エビマヨちゃんが自身が目標に掲げてた22、あと2杯と迫る18杯完食。30分ですね。現状、エビマヨちゃん18杯、アコちゃん17杯、カコちゃんが14杯完食、おめでとうございます。トッツとバンテの差はその差半分ぐらいといったところでしょうかね。アコちゃんと、さあ、みんなの中で一番ペースがゆっくりなのはカコちゃん。ただおそらく後半になってくると、うん、カコちゃんの時間になってくるんではなかろうかとですね。うん、いった感じですね。今、まあ、3.5 杯差ぐらいかな、うん、まあ、でもまだあと30分近くあるんで追いつけます。そうですね。さあ、どの辺からカコちゃんがスパートをかけ始めるのかといったところですか、しょうか。それともこのまま変わらず行って横の2人が落ちていくのか。おっと、エビマヨちゃんがちょっと姿勢を気にするような素振りを見せておりますね。そろそろ詰まり始めましたね。過去15杯完食。はい、カコちゃん節目の15杯完食。トップとの差は3杯となっております。ここでカコちゃんがちらっとエビマヨちゃんの方を見て何かのスイッチを入れたのか。お、アコちゃんもエビマヨちゃんの残量を見てる感じなんですかね。ここに来てアコちゃんが若干ちょっと笑みが浮かんだりなんかして表情に変化があるんですね。相手が止まったりすると心に余裕ができますよね。うん、その笑顔かもしれない。あこ18杯か。さあ、あこちゃん18杯完食。トップに並んだ。まだまだ時間はある。さあ、この60分勝負、あれだけ飛ばしてようやく30分経過した後半戦、おそらくトップを引っ張っているエビマヨちゃんとそれに同じぐらいのペースいったらアコちゃんは結構もしんどいんじゃないかなって僕は思うんですけど、山本さんいかがですか。いや、しんどいとは思います。しんどいしんどいしんどい。あ、アコちゃんも一緒、うん、こうなるのはもう分かっておりました。このペースを見てるとこういう時ってしんどいなりにもこううまい食べ進め方とかありますかね。うん、自分を騙すしかないです。騙す、騙すというのはまだ余裕があるっていう、もう思い込みですね。あ、なるほど、マインドコントロールというか、はい、信じ込ませるってことですね。三宅さんとかってこういうちょっと後半戦に差し掛かってきて辛い時とかって何考えてました。私大会でなんかお腹いっぱいになったことないんですよ。だから、なるほど、苦しいと思って食べたことはないかもしれない、はい、その味がダメで止まることあります。これをちょっと聞いていいですか。味がダメ、大会の食材に対しての。そうです。あ、じゃあ美味しければいっぱい食べれるっていう。美味しければ本当にあのエンドレスに結構いけます。あ、それは僕も分かりますね、うん、あ、そうですか。最初のファーストコンタクトでエビマヨ19杯変わるよね。パチッと結構変わります。美味しいかまずいかで脳みそが変わります。さあ、その背中からエビマヨちゃんが19杯完食。19杯、お、もう自身の目標はね、あと1杯で達成します。あ、
はい。さあ、それを受けてアポちゃんも何か感じた部分があるのか、若干表情に変化ございましたけれども、ただアポちゃんは全く水を飲まないです。うん、飲んでないですね。すごい。そして結構麺を大口でバクバクいってるんですよ。さあ、水分のね、使い方も結構重要ですからね。そうですね。全く取らないっていうのもね、ほんと詰まっちゃったりするんで。水の使い方がわからない。すごいな。どういうことだ。じゃあ水を使わなくてもいけてるってことか。すごい。なんか2パターンありますよね。私は結構水すごい飲むタイプ。僕も使っちゃいますね。僕も使いますね。だから結構容量がないとダメなタイプ。でもみんなどこがぶっ壊れてます。はい、あと16杯。スピードの落とし方がわからないマヨちゃんと水の使い方がわからないカップ。アコちゃん。そんな中、アカコちゃんが16杯完食。トップとの差は、3杯となっておりますね。まだまだ時間的には全然ね、はい、36分ぐらい経過している状態ですけれども、現在エビマイちゃんが18杯、アコちゃんが、あ、エビマイちゃん19杯です。19杯、失礼しました。19杯、アコちゃんが18杯をまま完食しそう、カコちゃんが16杯といったところで、さあ、カコちゃんが混ぜに混ぜております。ここからは私の時間なのでしょうか。さあ、この辺からだいぶ駆け引きが生まれてきそうかなと思うんですけれども、心境的にはエビマヨちゃんはトップのままゴールしたいと思うんですけれども、どうなんだろう、怯えているんですかね。今お酢を使ってますよね。あ、追いつかれると思ってるのか、まだいけるなと思ってるのか、アコちゃん的にはもういけるなと思ってるのか、追いつけないと思ってるのか。アコ19杯完食。アコちゃん9杯トップに並ぶ19杯完食。お、その差だいぶ縮まってきてるのかな。少し縮まってきましたね。エビマヨちゃんがちょっと目つき変わりましたね。先ほどまでの笑顔とは打って変わって、おっと、なんか笑ってるぞ。なんだあれ、どういうことだろう。おっと、ここで聞こえないぐらいのトーンでアコちゃんがカコちゃんに何かをつぶやきましたけども、何なんでしょう。エールを送っているのか。頑張れと言った。 お姉ちゃんに向けて頑張れと。それを受けてのカコちゃんがどうなるのか。残り時間22分35秒、トップとの差は、4杯ですかね。3杯ですね。失礼しました。まだまだ20分以上ある、でもこれ見てる感じなんですけど、カコちゃんちょっとペース上がってきてると思いますね。ちょっとずつはありますが、さあここに来てエンジンをかけ始めたのか、溜めてた足を使い始めたのか。おっと、アコちゃんが一瞬エビマイちゃんを見て現状確認。さあ、エビマヨちゃんはどんぶりを持ってがっつく。まもなく自身の目標20杯に。ここでエビマヨちゃんの水の減りがちょっと早くなってきましたね。やはりあれは飲み込むのはちょっとしんどくなってきたっていう感じなんでしょうか。そうですね、やはり、ありますよね、これだけ食べてる。僕なんかだとこの太麺はさっき食べた感覚だと、飲み込んで水を飲まなくても結構自分の自重で落ちてくれるのかなっていう感触をすごい受けたんですけども、まあでももう食べてる量が量なんでね。はい、ということでエビマヨちゃん20杯完食。目標は達成しました。達成しました。ここからはもう自分との戦い。さあ、食べ方は変わらず麺真を先に行くとところでございます。この20杯を受けてアコちゃんがどういう動きを見せるのか。残り時間はまもなく20分となります。さあ、まもなく3分の2が経過しようとしておりますが、エビマヨちゃん20杯、アコちゃんが19杯、カコちゃんが16杯というところですかね。さあ、ガオ始まって以来初の女子戦、女の戦い。
ここ17杯完食。ここちゃん17杯完食。いや、明らかにペース上がっているのか、こちゃん。あこちゃんのエールを受けて何かスイッチが入ったのか。残り時間は間もなく20分でございます。残り時間20分。まだ20分あるって思うのか、もう20分しかないと思うのかね。どうなんでしょうね。はい、トップを走ってる立場からするともう20、まだ20分あるのかっていう感覚だと思うんですよね。そうです。逆にアコちゃんみたいな追っかけるタイプ、カコちゃんもそうですけど、よしあと20分あるぞ。さあ、大食いは心理戦とも言われますけれども、食べている時って周りの配数気にしてましたか、お二人とも？僕はあまり気にしてなかったですか。気にしてない、はい、そこまで周りを見なかった。もう仕事向き合う。まず20杯完食。さあ、お子ちゃん20杯完食。エビマシャキになった。それで宮城さんいかがですか、周りのペースっていうのは。ものによりますかね。ものによる、なんか美味しいものとかだと勝てるっていうのになっちゃうんで気にしないけど美味しいイコール勝てるになっちゃうんですね。なんかちょっとあんまりなのとやっぱずっと追ってる感じなんで周りの配数気になります。おっと、ここで食べ方に変化が生まれたぞ。あこちゃん、そしてかこちゃんが檜山先生からごとくあぐらをかいております。さあ、これどういうことなんでしょうか。普段この体勢で食べることが多いです。すごい、逆にすごい。普段その体勢食べてる、そしてそれを喋る余裕もある。椅子に座りながら椅子に座りながら椅子に座りながらあぐらをかいて食べる。ちょっとこれは僕の中では逆なんですけどね。あれやると僕食べられなくなるんですよ。僕もそうですね。やっぱり座敷の方が食べづらいじゃないですか。食べづらいですよね。私逆です、座敷の方が食べやすい。女性ならではなんですか。なんすかね、もうね、胃が圧迫されちゃう感じしますよね。骨盤が楽になる。骨盤が楽になるっていうことを言えるぐらい余裕がある。カコちゃん、目はまだ全然死んでないぞ。これはひょっとしたら何か状況が変化するのかもしれません。残り時間17分40秒。エルマちゃん現在20杯、アコちゃんも20杯、カコちゃん17杯というところでございます。さあ、トップと番手の差がだいぶ詰まってるような感じになりますね。でもエリメイちゃんも止まらないですもんね、20杯いっても。そうですね、すごい。いやー、ここまで接戦になりますかね。このままでいくと結構最後軽量とかになりかねないですよ。さあ、カコちゃんがやっぱペース若干上がってるのかな。エリメイ21杯完食。おー、エリメイちゃん21杯完食。ここでカコちゃんが逆にアコちゃんに何かエールを送った。さあ、何をつぶやいたでしょうか。アコいけるよ、アコいけるよと。さあ、インタビューでも言ってました、アコちゃんエビマヨちゃんにやっぱ勝ててないというところでどうしても勝ちたい、前回のワールドも負けて悔しかったと言っておりましたが、その分を晴らすのか。おそらくですが、そういうエールを掛け合ってるということは相当この情報戦に向けて仕上げてきたんだと思われます。でもそれはエビマヨちゃんもおそらく一緒。さあ、この気持ちどうなるのか。エビマヨちゃん曰く最後は気持ちだと言っておりました。僕もそこは全く同じ意見でございます。お二方にお聞きしたいんですけれど、最後勝てる人と勝てない人の違いって何かあると思います？僕も気持ちだと思いますけどね、やっぱり食べれなくなるとかってもう無理だって思っちゃった時はやっぱり僕も食べれないですから、気持ちと、というところでカコちゃん18杯完食。さあ、残り時間15分50秒。皆さんいかがですか。いや、気持ちいい、完食、やはり気持ちいい。というところでカコちゃんトップに並ぶ21杯完食。その差はほぼほぼなさそうです。ほぼほぼない、もうないです。いやー、ちょっと見てるのも緊張しますね。これあぐらになってからちょっと大逆転になったのか。今日は両端がね
お互いペースが落ちてきてる中、カコちゃんが追いつくかどうかですね。追いつくかどうかですね。でもまだ15分ありますからね。ただエビマヨちゃんもやっぱりペースが落ちないな。すごい。いけてますね。この時間帯になってもあれだけ大口を開けてバクバクいけてるっていうのはすごいですね。さあ、いかがでしょう。水の減りはエビマヨちゃんもカコちゃんもアコちゃんも同じぐらいですね。いや、マヨちゃんが飲んでるんだよ。あ、マヨちゃんもうおかわりしてます。おかわりしてる。あ、水おかわりしてる。ということはエビマヨちゃんがちょっと水を多めに飲んでるのかといったところです。さあ、21杯っていうとんでもない記録、エビちゃんとアコちゃんから出ております。そこに来て後半追い上げ始めているカコちゃんがどう差し迫るのか。おっと、前半戦よりもエビマヨちゃんとアコちゃんがお互いを見る回数が飛躍的に上がっている。おそらくこれはお互いの残量を確認しているんでしょう。さあ、予断を許せない状況となっております。さあ、どうなる。残り5分ぐらいからがちょっとあれですね。5分というのはどういう。今は拮抗している状態なんで、このまま行けばですよ。残り5分ぐらいが楽しみですね。残り5分。さあ、みんなの顔にも余裕がなくなってきております。逆にまだカコちゃんが余力を残してたら追いつくとは思うんですけどね。その差で言うと3倍、トップとは3倍差。やはりここあぐらかいてから若干ちょっとペースが上がっているような気がするんですよね。一杯に対しての2人がさすがに、まあ、この時間になるとお水も全開放してガンガン使っていく感じなんですかね。みんなね、そうしないともうね入らなくなってきますから、ね、飲み込めなくなってくるんで、お水の力を使って、要はもうラストスパートといったところでしょうか。水を飲むとやっぱでも胃の中で膨れちゃったりするんで、ちょっとは容量、容量勝負、いかに容量がっていう感じです。さあ、この辺で22杯、ほぼ同時、エビマヤちゃんとアコちゃんがほぼ同時のおかわりコール。22杯。これはさあ、残り時間12分10秒というところでございます。山本さん曰く残り5分が勝負になるんではなかろうかというところですけども、さあ、いかがでしょう。ここからはもう自分との戦いでしょう。カコちゃん過去19杯完食。さあ、カコちゃん19杯完食。すごい、全員20杯超えそうですね。そうですね、全員20杯だったこの状況誰も予想してなかった。おそらくこの辺りで終わるんではなかろうかと思ってましたが、さあ、まだみんな食べる手を止めないということで、さあ、どうなるのか。やはり女子戦ちょっとやっぱ空気が違うっすね。独特の雰囲気の中、さあ、どうでしょうか。みんな苦しい状況ですからね。今苦しいですね。おお、みんなが水飲んでる。やっぱり喉に詰まったものを流すというのが、僕もでも本当最後の方になったら物を口に詰め込んで、結構僕ハムスターみたいにいっぱい入れるんですよ。食べ物で食べ物を押し込むってタイプなんで、でも飲み込めなくなって喉のね演技力もなくなるじゃないですか。そこで水の力をちょっと使ってってこう飲み込んで感じにしてるんですけれど、わかります。ですよね、やっぱり。ちなみにお二方って大会の前とかでトレーニングとかってしたんですか。まあ、多少はですね。でも飲み物で膨らますとか。おー、まあ、そうですね、限界まで入れてやっぱ最後に飲み物っていう感じですね。あ、なんか炭酸入れて膨らましたりとか。まあ、炭酸とかはあんまりやらなかった。いや、私はあのコーヒー牛乳が好きで好きな飲み物なら結構やっぱ好きなものって入るんですよ、うん、あ、じゃあお二方とも結構似てるタイプ。そうかもしれないですね、うん、
さあどうでしょう、現場はピリついております。現状整理しましょう。おー、残り10分、現状整理しましょう。エビマヨちゃん22杯、アコちゃん22杯、カコちゃんが19杯といったところでございます。でもちょっとアコちゃんが抜けるんじゃないですか、減り具合的に。ちょっとエビマヨちゃんの方が見えないんで、ここからだと見にくいんですけど、若干アコちゃんの方が減ってるのかなといったところですね。減った気がしますね。若干ですね。ただまだあと10分あるんだね。10分、これもうほんと気持ちでしょうね。さあ、女子の時代がここでまた動くのか。さあ、だいぶ口の中に食べ物が滞留している時間が増えましたけれども、すごいですね。あのペースで始めてまだ食べ続けてるのがすごいですね。すごいですね。本当に箸を止めてないですからね。止めてないですね。これがすごい。ただまあ歴で言うと、カコちゃん、アコちゃんがエビマヨちゃんのまあちょこっと先輩になる、その中エビマヨちゃんという超新星が現れて新人戦も取って、で女王戦で、まあ、菅原さん、アンジェラと戦って結果を残してっていう中で、おそらくカコちゃん、アコちゃんにとっても相当エビマヨちゃんという存在は刺激になってると思うんですね。でガオでも直接戦って、で実力も知ってると。おっと、エビマヨちゃんはちょっと立ったのか。さあ、現場は緊迫しております。残り8分。さあ、実況するにもちょっと息が詰まるような空気なんですけれども。そうです。まくるか。まくりそうですね、これは。おお、アコちゃん23枚らしく、すごい。ここで初めてエビマヨちゃんを抜いた。まくってきました。あ、そしてカコちゃん、カコちゃんの20杯完食。全員20杯がいきましたね。うお、レベル高っ。全員20杯いった。ここでずっとペースメーカーだったエビマヨちゃんを初めて抜いたアコちゃん。さあ、それを受けてどうなるのか。そして20杯を超えたカコちゃん、依然橋は止まらず。あと7分です。さあ、この現場、まさか後半こんな展開が待っているとは。まあ、でもおそらくエビマヨちゃんは最初の序盤の飛ばした分のあれが、僕すごい気持ちよくわかるんですよ。やっぱり飛ばせば飛ばす分だけ後半のダメージがきついんで、ここを乗り切れるかどうかっていうのもやっぱ課題の一つなのかなと思いますけれども。急にね、落ちる時がありますか。そうなんですよ。だから最後まで諦めなければいける。やっぱり彼女もね、女子で決勝まで上り詰めてますから。さあ、ここが試練になるでしょうか。そしてインタビューで言っていた、最後まで箸を止めないと言っていたアコちゃん、箸を止めずに進んでおります。さあ、みんな頑張ってください。空気が重い。そうですね、重いですね。これは混合戦にはないですね、この空気は。あ、本当ですか。うん、ないと思います。ないです。ここまでどっしりはなかなかないと思います。苦しいと思いますね。笑った方がないって今日。確かにそうですね。あれかもしれないですね。笑った方が気持ちよく出ますから。はい。もうアコちゃんはもう抜いちゃってるから、ちょっと余裕ができるじゃないですか。うん、そうするとまた気持ちがね、ちょっと上がって食べれるかもしれない。前の方に向いてくると思う。うん、あ、残りもうすぐ5分。残り5分ここでエビマヨちゃんが復活するか。でもちょっと間を空けて、最後に力を振り絞るっていう手もありますよね。
この画を始めても十何回になるんですけれども、おそらく1回目から出てくれてるのはゆめちゃんなんですね。そこからちょっといろいろあっての、もう皆勤賞までいかないけど相当なんですよ。だからこのガオンっていう戦いにおいては相当現場の時は知っていると。ただはい、動き出しましたね。お、動き出した。お、頑張れゆめちゃんが足を進めております。さあ残り5分を切った状態でなんで足を進められるんだ。すごい、これはペースがなかなか速い。ちょっと速いですね。これ落ちたんですかね。落ちたのかもしれませんね。休憩してね、僕あれ戦ってて、戦い方を一人だけ感じた人がいて、川田屋なんですよ。川田屋って限界というか、一回パンと回るんですけど、そっから最後の残り3分とかでグワーっていけるんですよ。これはさあ、わからなくなって、わからなくなってまいりました。さあ残り4分を切った状態で誰一人として箸を止めていない。なんであそこから箸を進められるんだ。さあ上天を見上げるカコちゃん、その箸に持ってる油そば、ちょっと口でも多く口に運びたいところだが、もうね、今みんな相当きつい状況です、ね、そうですね。ここまで来るともう気持ちの問題なのか。残り3分。このままいくとひょっとしたら軽量になりそうですかね。軽量もあり得るかもしれないですね。ありえますね。すごい、MR ちゃん、MR ちゃんがおっさんのケースがめちゃくちゃ速い。めちゃくちゃ速いですね。後半からこんだけ上げれるっていうのはすごいですね。これは追い抜く可能性ありますよね。後半にスピード上げれるのは僕はもうイテヤ君しか知らないですから。おー、イテヤさん、はい、イテヤさんも後半ペース上げてた。苦しいとこからペースを上げれるっていうのはイテヤ君しか知らないです。さあ、まあ、いわゆる大食いのレジェンドと言われるイテヤさん、よかった。小林翔さん、ジャイアント翔太さん、イテヤさん、そして山本さん、いやマックスももうレジェンドじゃないですか。もう結構長いです。いや、マックスさんはレジェンド、おじさんですから。残り2分2分おっと、おー、今井さんトップに並ぶ23倍完食。いよいよわからないですね。さあ、ここでトップの配数が並んだ。ここからは小刻みに時間の経過をいっていきましょう、最後口に詰め込むだけ詰め込んでくださいね。その辺も視野に入れながらいきましょう。残り1分30秒。さあ、これは間違いなく軽量勝負になるでしょう。きつい。さあ、この中で一番表情を変えてないのはカコさんですね。カコちゃんが表情一つ変えず、すごい、ずっとマイペースですね。ずっとマイペースですね、さあどうなるこの戦い。残り1分泣いても笑っても残り1分。このままだと軽量勝負か。ここまでトレーニングで積み重ねてきた努力が報われるのは果たして誰なのか。迷っちゃう、すごいな。おっと、でもアコちゃんも大変です。残り40秒お、アコちゃんもまだ始めている。さあ、口の中に過去21杯完食。アコちゃん21杯完食。残り30秒。残り30秒さあ、ラストの時間。お、アコちゃんのペースがすごい。残り15秒からカウントします。終了まで15、14、13、12、11、10秒前。9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。さあ、拍手してください、拍手してくださいね。結
果発表の方に行きたいと思います。第3位からいきますね。第3位が、完食回数21杯で、かこちゃんです。今回はこの2人にどうしても勝ちたいっていう思いがあったんですけど、またしても遅れを取って2人の戦いに混ざれなかったので、次回やればまたチャレンジできたらいいなと思います。ありがとうございました。エビアナちゃんが一応手前の完食数23杯、お子ちゃんも23杯ということで、はい、プラスの計量の分ですね、はい、で1杯が 300g となってますので、そこからあの両方引いてます。はい、エビアナちゃんが23杯と残量が 150g です。はい、はい、でアコちゃんが、23杯と 78g ということは、はい、今回は、第1回女性はアコちゃんの勝ちになります。うおーすげー、もっと聞いてたんです。まずはこの顔を。やらせていただいた一角屋さんと友達スタッフの皆さんと選手の皆さんと、今回その、ね、解説にわざわざこう来ていただいた先輩方とありがとうございました。でなんか、うん、今回のこの大会って言ったら、その一角屋さんも多分食べてるか、この3人が本気で食べてて、なんかとんでもない配数で油そばなくなっちゃって、なんかそれをねこう多分ノンストップでずっと作ってくださってたと思いますし、本当にありがとうございました。うん、個人的にはなんかその1位になれなかった残念っていう気持ちもあるんですけど、なんかそれ以上に楽しかったっていう気持ちもあるし、でもそれと同時になんか自分のことを応援してくれてた人たちを裏切っちゃって、だなって気持ちの方が大きくて、だからなんか勝てなくてごめんなさいっていう気持ちと、応援してくださってありがとうございました気持ちです。ありがとうございました。最高。この四角屋さんで今回たくさん油そばを提供してくださったお店の方、そしてサムライリーディングのスタッフの皆様、そして解説に来てくださったレジェンドと呼ばれる先輩方にご見守っていただいて、この3人で対決っていうのも本当にすごい、もう私が今まで大食いをやってきて久しぶりにこんなに緊張するなっていう大会でもありましたし、あともう普段から意識をして、もうやっぱりもうエミオエちゃんが本当に新しい世代としてすごい強くて、もう凛々しくて、すごいフードファイターとしても尊敬してる人だったので、もうこうしてもう本当に真剣に戦うことができてすごく楽しかったですし、やっぱりこう食べててこう自分の気持ちをうまく話せなかったりするので、そういうところでこう解説で先輩方がこう今はこういう気持ちだねっていうのを言ってくださってて、多分視聴者の方もすごい分かりやすかったんじゃないかなと思うんですけど、私自身ここまでこうやって戦うことができたのは、もう姉の過去の存在もありますし、一番はゆいまるちゃんの存在が本当に大きかったので、今こうやって悔し泣きしてるのを見て本当にもらい泣きしそうになりましたし、もうそれだけかけて戦ってるのがすごい分かるので、これからもこうお互いいい関係で切磋琢磨しながら強くなっていきたいなと思います。今回は優勝できて本当に嬉しいです。ありがとうございました。おめでとう。パンちゃん、お願いできますでしょうか。はい、結構ですね。
声出てねえよパパ。いやほんとピリピリしてまたドキドキが止まりません。かける言葉がちょっと見当たらないんで。優勝おめでとうございます。ありがとうございます。あ、俺たち、え？どうぞ一言お願いします。あ、いやー、言葉見つかんないですね。まだずっと感動しっぱなしでドキドキ感止まらないです。まだありがとうございました。じゃあいつも通り締めは。そうですね。はい、三宅さんでお願いします。それ究極のおしゃべりだろ。はい、すいません。いや、山本くんで。おお、来た。振りからの振りきましたよ。いや、武士じゃないですから。はい、じゃあ、いいですよ。僕でいいんですか。いや、本当にお願いします。ね、皆さんすごかったです。本当に楽しかったです、僕は見てて。はい、そうですね、最後のマヨちゃんの追い込みがやっぱりかなり僕的にはすごいなと思いました。あそこからあれだけあの勢いで食べれるっていうのは本当に。あそこから走る動かないですからね。普通はできないことですね。すごい、はい、であとそうですね、やっぱりあこちゃんかこちゃんなんですかね、見ててやっぱりお互い兄弟だから励まし合うっていう強みもすごい感じましたね。確かにそうですね。そこは、はい、ちょっとなんて言っていいか分かんないです。いやでも本当に楽しかったです。見てて、はい、感動しました。感動しました。あこちゃん優勝おめでとうございます。ありがとうございます。でね、また次回、情報戦もまた決まってるみたいなので、はい、そこでね、またエビマヨちゃんがリベンジするのか、はい、カコちゃんがリベンジするのか、はい、あこちゃんがそのまま連覇するのか、それも楽しみですね。はい、はい、うん、オッケー、はい、はい、本当にいいの今ので。いや、いいと思う、緩くていいと思う、緩くていいと思います。皆さんお疲れ様でした。